もサーキットから駆けつけてまいりました大塚いくみです。いくみマンって呼ばれてます。よろしくお願いします。ではではでは早速、この番組はレースクイーンタレント活動をしている大塚いくみが、私いくみマンが毎回さまざまなゲストを呼んで、繰り広げるお休み前の女子会トークです。今日も、かわいいかわいい女の子を呼んでます。永遠の14歳、かわいい女の子かな、タコサムちゃん、お願いします。タコちゃん、どうぞ。えいこんばんはい、タコちゃん、じゃあ、はい、はい、どうぞどうぞ、はい、どうせ大丈夫、あ、いいよいいよはい、はい、じゃあ、はい、皆さんに自己紹介をお願いします。はい、はい、みんなのハートを吸い尽くす14歳の女子中学生美少女アイドル少女タコサムです。タコって呼ばれてますはい、はい、タコちゃんです。お願いします。あ、こういうのね、こういうの慣れてないからね、うん、ちょっとドキドキしてる。本当に、あ、緊張するの、タコちゃんも緊張してばっかだよだって本当にね、うん、私たちはいつもライブでね、私実はレースクイーンの他に歌ったりもしていて、でね、おーって知ってるでしょあなた知らない人もいるかなと思って、そう、その人の気持ちになって、うん、歌ったりもしていて、それでそこで仲良くなったタコちゃんなんですけれども、そうです、はい、ね、今日はちょっと、あ、そう、1回ね、コラボね、うん、コラボしたよね、たこの前ね、ありがとうございました、あの説は、またうん、またしようね、またしよう、タコちゃん全部持ってくからないいとこ持ってくからね、ない、それはもう二度としませんってこといえいえいえ、うん、楽しかったです。じゃあどうぞどうぞくつろいでください。はい、ありがとうございます、はい、じゃあそんな本日のゲスト、はい、タコちゃんなのですが、はい、じゃあ毎回恒例の私からの質問タイム行きたいと思います。足がつりそう。本当大丈夫じゃあ CM 当てに質問タイム行くから、ちょっと心の準備と足のね、ほぐしといてください、はい、ね、じゃあまあ今日は私もちょっとサーキットから駆けつけてきて、うん、さっきまで私ミニスカポリスだったの。あとでちょっと紹介します。はい、お願いします。じゃあまた3秒後、あ、3秒後じゃないよ、間違った。See you next time.